ようこそコツアス鉄道チャンネルへ。中央線快速電車では現在グリーン車導入事業が進んでいます。車両の改造工事は完了してグリーン車の実車ももうすぐで全数製造完了。グリーン車専用の乗車位置も出てきており、あとは一部駅で大詰めとなったホーム延伸工事と追加グリーン点検売機の設置工事などを残すのみ。導入までにかなり長い年月を要した事業ですが、もう間もなくそのサービスが開始される見込みです。しかしその過程でこのような変な古い電車が中央線快速電車にやってくるという珍事も。209系1000番台というこの電車は中央線快速電車のグリーン車導入に伴う事業の一環でピンチヒッターとして常磐線から拾われてやってきたのです。ところでこの209系1000番台とはどんな電車なのでしょうか。209系1000番台とはどのような生涯を歩んできたのでしょうか。今回はこの209系1000番台という電車にスポットを当て、209系1000番台の生涯を全て説明していきながら、なぜ中央線に拾われたのかという点を見ていきましょう。それでは本編へどうぞ。209系1000番台の概要。そもそも209系とは JR 東日本の通勤電車の一つで、主に京浜東北線で活躍していた車両となります。209系は重量半分、価格半分、寿命半分を達成目標として画期的な思想がこれでもかと取り入れられた電車で、現在走っている JR 東日本の車両の基礎になるだけでなく、後の鉄道界にも革命をもたらした車両ともいえる存在です。そのうち1000番台は地下鉄直通対応仕様とされた209系であり、1999年8月と9月に1編成ずつ導入され、同年12月より営業運転を開始しました。導入はこの時の1回きりであり、重量編成2本のみの導入にとどまっております。209系1000番台はストレート車体を持つ0番台の基本構造に幅広車体を採用して細部の改良が施された500番台の要素を組み合わせ、地下鉄直通に対応したような趣旨の車両です。500番台で採用された幅広車体が採用されていない理由は、地下鉄の狭い車両限界に幅広車体では対応できないことです。これに合わせて非常時の脱出用に前面は非常扉を備えたシルバーベースの独自デザインのものを採用しています。500番台の要素を組み合わせた車両ということで、京浜東北線や南武線に導入された0番台と違い、車外の行き先案内表示が字幕ではなく LED を用いたものとされています。ただし側面行き先表示装置の開口部は0番台とほぼ同一寸法で、LED 式の案内表示器の寸法に合わせられた500番台と違って、表示器の周りに余白が多いものとなっており、さらに後に改造で搭載された防装築などの209系とは異なり、表示器が上部に寄せられて取り付けられていることも特徴です。車内は一般的なロングシートを用いたものですが、座席クッション材がそれまでの209系で用いられたウレタン材から500番台と同様にポリエステル樹脂一体成型品に変更。これによって廃棄時におけるリサイクル性の向上とモケット表地を損時の張り替えを容易にしていますが、座席は硬いと言われた0番台の座席からさらに石に近くなりました。座席のカラーリング自体は500番台と同一であり、0番台より深みのかかった青色となっていることが目立ちます。また209系は先頭車を中間車より 420mm 延長しているのですが、500番台では先頭車の全長を中間車と同一にして、これに合わせて扉間の座席が通常7人掛けのところ、先頭車の第1ドアと第2ドアの間のみ6人掛けになっています。1000番台でも500番台で採用されたこの要素が取り入れられ、ストレート車体ながら先頭車と中間車の車体長が揃っています。なお床下機器については500番台とほとんど変わらず、0番台のシステムにちょっとした改良を加えたものを採用。ただし地下鉄線内で求められる高い加速力を確保するため、通常10両編成で4両の動力車比率であるところ、1000番台だけ6両に増強されていることが特徴となっており、
また0番台の構造をベースにしたストレート車体であることから、大車間距離が通常の 13,800mm より狭い 13,300mm となっています。車内の車椅子スペースも通常先頭車にありますが、1000番台のみ営団地下鉄06系などに合わせる形で2号車と9号車の中央寄りに設置されていることも特徴です。209系1000番台の導入目的。209系1000番台は先ほども説明したように、1999年8月9月に1編成ずつ導入され、同年12月より営業運転を開始しました。どちらも神奈川県横浜市にあった東急車両製造横浜製作所、現在の総合車両製作所横浜事業所での製造となっており、実は最後に製造された東急車両製の209系でもあります。そんな209系1000番台の導入目的は何なのかですが、営団地下鉄千代田線で信号保安システムの変更を行い、合わせて増発を行うことになったからです。この時 JR 側の車両が2編成追加で必要になったため、それに対応するために209系1000番台が製造されました。なお209系1000番台が導入された時期ですが、既存の203系や207系900番台の取り替え時期にまだ達しておらず、また東西線直通用の103系や301系については運用が少なく、新車導入に対する費用対効果が薄いことに加えて、1990年から1992年にかけて更新工事が施行されたこともあり、まだ更新から10年も経っていないこの時点での代替計画はなく、東西線の保安装置が新型のものに更新されることや、大量に廃車が進んだ103系の置き換えと合わせて、2003年に209系1000番台と同等のデザインを持ち、E231 系のストレート車体、地下鉄直通用として製造された E231 系800番台などに置き換えられております。そのため209系の製造数は2編成20両でとどまり、多数派である営団地下鉄、東京メトロの6000系、JR 東日本の203系、小田急の1000型などに混じり、営団地下鉄、東京メトロの06系や JR の207系900番台と同様、千代田線にいくつか存在したレアキャラの一つとして君臨していました。なお後に東京メトロの6000系と06系は16000系に、JR の203系と207系900番台は E233 系2000番台の導入で、廃車またはインドネシア、フィリピンへ譲渡されており、小田急線型もまた4000型の導入で置き換えられ、新宿発着の千代田線直通列車に絡まない運用へ転用されており、一部を除いてリニューアル工事を経て現在も使用されています。このようにして導入された209系1000番台ですが、登場から終始常磐線各駅停車と営団、東京メトロ千代田線のみで使用され、それ以外の路線で走ることはほぼありませんでした。その間に起こった変化といえば扉の誤開閉を防ぐ目的で、2014年に先頭車下部へホーム検知装置を設置したこと、パンタグラフがひし形のものからシングルアーム式に交換されたこと程度。また2016年よりそれまで小田急の電車が千代田線綾瀬まで、JR の電車が千代田線代々木上原までだった運用範囲が拡大され、それまで東京メトロの車両のみ3社直通運転をしていたものが、JR の車両と小田急の車両も3社に乗り入れるようになったのですが、小田急線へ乗り入れる JR の電車は E233 系2000番台のみで、209系1000番台は小田急線を運用範囲に含まない、一部の運用だけで限定して使用されるようになった点も変化点です。これに伴い末期は小田急線乗り入れ不可を示すサークル E と呼ばれるステッカーが先頭車非常扉窓ガラスに貼られていました。しかし209系1000番台の置き換えと予備編成削減を目的に、2017年2月に E233 系2000番台が1本追加製造。この時209系1000番台は廃車される予定だったそうですが、捨てる神あれば拾う神ありと言うべきなのか、ポンコツでもいいから車両くれと言わんばかりのまさかの転用。出世とも言うべき奇跡の転用を果たすような形で、ピンチヒッターとして中央線快速電車へと転用されていったのです。
なぜ209系線番台は中央線へ転用された？廃車予定だったと思われる209系線番台が中央線へ転用された理由は、中央線快速電車へグリーン車を導入するためです。中央線快速電車は運行区間 50km 程度の電車が多く、100km を超える列車は毎日2往復だけ運転されている東京都富士急行線の河口湖を結ぶ列車だけである一方、沿線に人気の街を多数抱えることなどが影響して、混雑率が長年ワーストクラスとなっている状況が続いております。このために特急あずさ号や海事号を立川や八王子まで使う短距離での特急移動需要が少なからず存在し、中央ライナーや青梅ライナーを前身とする超短距離特急である東京八王子間を結ぶ特急八王子、東京青梅間の特急青梅も運転されているありさまでございます。また上野原市や大月市などといった山梨県東部から東京方面へ通勤通学をする中距離需要も一定数あり、これらに対する着席需要などに応える形で2015年2月 JR 東日本は衝撃的なプレスリリースを出しました。それは中央快速線等へのグリーン車サービスの導入について、この時点では2020年度にサービスを開始することを目標に、既存の中央線を走る E233 系0番台全車に2階建てグリーン車2両を組み込み、12両編成での運転を開始するとされました。このために2015年3月のダイヤ改正で余剰となった青梅線五日市専用の E233 系0番台6両編成4両編成各1本を6両足す4両分割10両編成として中央線へ転用した上で、中央線快速電車の予備車両増強を図った上で、グリーン車の組み込み対応改造をするものと思われました。しかし実際にグリーン車の導入に向けて煮詰めていくと、様々な問題が生じていることが分かり、サービスの提供開始は延期を繰り返すことになります。2018年4月に2023年度へ延期する1度目の延期、さらに世界情勢の混乱に伴う車載半導体の供給問題などを背景に、2022年4月にも1年程度延期することを発表。地上設備側でホーム延伸を他のバリアフリー対応工事と絡め、それと歩調を合わせながら進める必要など、工事を進めていくにあたって様々な問題が発生したことも理由ですが、特に車両側で改造を進めるにあたっての深刻な問題として、当初想定よりも改造期間が多く必要になったと思われるトイレの設置工事が発生したことが挙げられると思います。トイレの設置についてはグリーン車にもトイレを設置する以上、高齢者、障害者等の移動等の円滑化の促進に関する法律、通称バリアフリー新法の第32条その3に記されている免除を設ける場合は、そのうち1列車ごとに1以上は車椅子使用者の円滑な利用に適した構造のものでなければならないを満たすために必要な事柄となっており、グリーン車のトイレは車椅子非対応となっている都合上、普通車に車椅子対応のバリアフリートイレを設置する必要があるためです。これに伴って車両側の改造範囲が大きくなり、特にトイレの設置工事に伴う改造工事の影響によって、改造に必要な工期が1編成につき3ヶ月程度必要となりました。そうなると1編成の予備増加では到底満足な工期を確保できず、これにプラスして予備編成を3編成程度増やすことにしたのです。増加した4編成の予備編成の内訳ですが、1編成は先ほども説明した青梅線、五日市線の運用削減分を活用し、2015年に誕生した6両足す4両分割編成の E233 系0番台 H59 編成。もう1編成は2020年6月に総合車両製作所横浜事業所で新造した E233 系0番台10両貫通固定編成の計71編成です。そして残りの2編成は他路線での余剰車が当てられており、その2編成こそ常磐線各駅停車を離脱し廃車予定だったと思われる209系1000番台の81編成と82編成だったのです。都合4編成の予備車追加確保を果たしたことで、中央線快速電車の予備編成は2編成から6編成へ増強されています。
それに伴って一度に4編成から5編成を運用から離脱させ、同時に工場へ入場させることを可能としたことで、年間12編成から15編成程度改造を進めることができました。このグリーン車連結対応改造は2019年1月以降、大井整形外科、大宮整形外科、レストラン長野元井長野整形外科の3カ所にて、2024年2月までに急ピッチで進められました。2019年1月から2024年2月までに57編成の改造が完了し、2024年5月から8月にも追加で1編成改造されたことによって、グリーン車連結対応改造はほぼ完了となっております。ところで209系1000番台は常磐線から中央線へ転用される際、いくつかの改造工事を施行して転用されています。まず保安装置が常磐線時代に搭載していた ATC10 型という東京メトロで新 CSATC と呼称されている地下鉄でよく使われる車内信号式の保安装置車上装置を撤去。それに代わって JR の多くの路線で使用されており、中央線快速電車でも使用される ATSP 型保安装置の車上装置が設置されました。この保安装置関連の改造工事と関連する形で、非常扉部分の車内には置き台を兼ねた追加の機器が設置されており、この関係で非常用扉は車外の見た目を変えず閉鎖されました。またラインカラーも常磐線のエメラルドグリーンから中央線のオレンジバーミリオンへと変更されましたが、常磐線時代と異なり車両上部にもカラー帯が貼られていることが特徴です。常磐線各駅停車は快速電車との誤乗の防止を目的として、車両上部には何もカラー帯を貼っていないのが通例だったためで、このおかげで見た目の印象は結構変わったのではと思います。一方でその他についてはピンチヒッターであることもあり、表示関連をはじめとした一部装置のプログラム改修以外そのまま、他の209系で進行していた機器更新工事もされず、独特の加速音を放つ209系が登場当時から搭載する SC41 系 GTO-VVVF インバータ制御装置もそのままでした。さらに車内の LED 式案内表示器や狭い車体幅などもそのまま、押しボタン式半自動ドアも未装備となっており、乗客として使う場合外れと呼んで差し障りない存在でした。中央線転用後の209系1000番台の運用範囲。常磐線で活躍を終える209系1000番台2編成のうち、まず81番の編成が2018年8月に常磐線を離れており、大宮整形外科で改造後11月に中央線へと転用されました。引き続き残った82番の編成も2018年10月13日、さよなら運転となるツアー臨時列車を運転後、11月に大宮整形外科に入場して年をまたいだ2019年1月に中央線へ転用。試運転で高尾、大月間や青梅線などにも入線した後、営業運転開始前までに担当乗務員さんに対する訓練を実施し、2019年3月のダイヤ改正より中央線での営業運転を開始しました。中央線転用後の209系1000番台は基本的に限定運用とされ、運用番号が97定と99定の2つの運用のみで原則使用され、運行区間は基本的に中央線の東京・高尾間のみ。平日中心に稼働する運用とされており、土休日は1往復東京・豊田間を往復することがある程度でした。平日の運用は当初午前中で2編成とも入庫する運用でしたが、2020年3月以降は平日日中以降にも走るようになり、この時初めて中央特快でも所定で走るようになりました。ただし先ほども説明したように E233 系と異なり、押しボタン式半自動ドアの装備がないことなどから、高尾・大月間と青梅線には通常乗り入れておらず、また車体幅が狭く定員の少ないストレート車体であることから、特に混雑する傾向にある平日朝の通勤特快と平日夕方以降の通勤快速への充当はデフォルトでございませんでした。しかし中央線快速電車は比較的ダイヤ乱れが多く、また首都圏でも屈指の混雑率を誇る過密路線でもあり、運用の変更というのがちょこちょこ発生してしまいます。そ
そのため通勤快速や青梅線直通電車への充当履歴は比較的多く、また2021年頃に2回以上程度の数回だけですが、国分寺新宿間をノンストップで走る通勤特快への充当履歴もあり、早朝深夜に三鷹お茶の水間で総武線の線路を走って快速電車が通過する途中駅にも停車する各駅停車にも2020年3月に廃止されるまでの間に数回充当履歴があります。ただし高尾大月間への営業列車での充当履歴はなく、万が一209系1000番台が大月行きに入ることになった場合も、豊田など途中駅のどこかで必ず E233 系へ車両交換しており、同様に豊田車両センター以外の場所での夜間留置についてもメンテナンスの問題かできるだけ避けられておりました。このほかイベント列車としては武蔵野線や古巣である常磐線の快速電車でも走行履歴がございます。しかし E233 系へのグリーン車対応改造工事は完了し、中央線ではグリーン車の導入と合わせてホームドアの導入も進められます。その関係で自動で所定停止位置に止まる TASC 装置の準備も実施され、9月8日より武蔵小金井中野間で TASC の使用が開始。以降も順次中央線で TASC の使用が開始されることになるほか、10月からはグリーン車を組み込んだ編成の営業運転も順次開始されます。中央線のグリーン車は宇都宮線、高崎線、常磐線と同様、まずはお試し期間として普通車扱いで無料開放された後、2025年3月よりサービスの開始を予定しております。中央線のグリーン車は東京駅の短時間折り返しに対応するため、幅 1300mm の両開きドアと自動回転機構を備えたスペシャル仕様とされ、車内設備も上野東京ライン、湘南新宿ラインなどで走っている同じ E233 系である E233 系3000番台とは異なり、横須賀線総武快速線に導入されているスカレンジ君のグリーン車と同等のカラーリング設備を採用。中央線のグリーン車でもスカレンジ君と同様、肘掛けには一席に一つの割合で充電用 100V 電源コンセントを完備し、フリー Wi-Fi ももちろん完備する上級仕様となっています。一方でグリーン車の導入準備が完了したことや、209系には搭載されていない TASC の使用を開始したということは、209系1000番台の役割も終えたことになります。先に82編成が8月末の運用をもって中央線の運用を離脱。9月6日には H59 編成の代わりに中央線から離れることになる E233 系の分割重量編成である H49 編成とともども、残りの81編成も中央線の運用を離脱しております。これにて JR 東日本の営業用車両から GTO-VVVF を搭載した車両が消滅。新幹線では検測車両の E926 がタイストアイがまだいますが、在来線からは GTO-VVVF を搭載する車両が完全に消滅し、JR 東日本にとっても一つの転換点とも言えるのではと思います。今後は拝島駅近くにある留置線で昼間時間帯に実施される JRE モールで権利を販売していた撮影会を経た後、順次どこかへドナドナされて重機が美味しくいただくことになるでしょう。ここまで209系1000番台25年の軌跡を振り返りましたが、209系1000番台の生涯は E233 系に振り回された、そのような総評をしてもおかしくないものだったと言えます。小田急線へ直通できずに限定運用となった後、追加で1編成新車が導入されて離脱することになったのも E233 系が関連。そのまま重機のご馳走になると思いきや中央線にやってきたのもまた E233 系が関連するものと言えるでしょう。そんな中で209系1000番台は終始レアキャラとして常磐線、そして中央線を合計25年弱走り続けてきたのでした。ひとまず209系1000番台に対して今言える言葉はただ一つ。これまでの活躍お疲れ様でしたと。いかがだったでしょうか。今回の動画をご覧いただいたことによって
常磐線から中央線へまさかの転属を果たし E233 系に振り回されたともいえる209系1000番台の生涯について、誕生の背景は千代田線の信号保安装置変更に関連した増発であり、1999年8月と9月に1編成ずつ合計で2編成しか製造されていないこと。2編成だけの製造にとどまった理由は既存車の置き換え時期に達していなかったためで、営団地下鉄、東京メトロの06系や JR の207系900番台ともども当時は千代田線屈指のレアキャラ電車の一つとなっていたこと。それまでの203系や207系900番台が E233 系2000番台の導入で置き換えられた後、2017年に E233 系2000番台の追加導入で209系1000番台も置き換えられ、当初はその後廃車することになっていたと考えられること。しかし中央線へのグリーン車導入に関連し、改造工事を施行するための予備車を確保する目的から2編成とも常磐線から中央線へ拾われる形で転属していったこと。ただしあくまでも一時的な運用であるため、転用にあたっての改造は最小限に抑えられていること。中央線では限定運用にて主に東京・高尾間で運用されたが、2024年9月8日に中野・武蔵小金井間で TASC の使用を開始したことに伴って、その前々日となる6日の運用を最後に中央線の運用を離脱し、今度こそ本当に引退となる模様であることなどについて知ることができたのではないかと思います。この動画が参考になったと思った方はぜひ評価ボタン、コメントをお願いします。またコツアス鉄道チャンネルでは鉄道など交通に関するさまざまな疑問や気になる事柄などを動画にして解説形式でまとめています。チャンネル登録をしていただくと最新の動画がいち早くご覧できますので、ぜひよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。